東大の大学院工学系研究科電気系工学専攻の熊田と申します。研究課長特別補佐をしている都合上、このメタバース工学部の、取りまとめというか、幹事団の方の、幹事に入っております。で、本日は、最近、プレスリリースいたしました、東大、工学系研究科工学部におけるメタバース工学部の取り組みについてご紹介させていただきます。で、プレスリリースしましたのがちょうど約1ヶ月前の7月21日です。で、昨日久しぶりにメタバース工学部で自分でも検索してみると、まあ、バーっとまだ、まあ、ニュースで検索したんですけど、まあ、いろんなところで、取り上げられていて、まあ、こんな見出しになって、すごく反響が強くいただいております。9月、メタバース工学部って名前を付けてしまったので、そうすると、理学部とか農学部とか工学部みたいに本当に新しい学部1個作るんですかっていうこと、そこの質問からいただいているような状況でして、いや、そんなことはないですという、説明をしているような状況でございます。まあ、あくまでも、まあ、仮想空間のメタバースに、まあ、工学部がちょっと出張して、教育の場を、提供するということを考えているというものになります。9月23日に、開講式をして、まあ、10月から秋学期の開始に合わせて、随時教育プログラムを提供していく予定でございます。で、もう狙いとしては、ともかく、今、まあ、情報とか、先端技術がもう次々にこう、進歩激しく新しい情報技術、新しい先端技術が浮かんで、出来上がってくる中で、まあ、本当に社会のあちこちで、その情報技術、先端技術学びたいという、声がすごく強く、寄せられています。で、そういう方々に、答えられるよう、まあ、誰でも、もう一回ちょっと最新の技術に触れてみたい。今何が起きてるのかちょっと勉強してみたいって人が、誰でも、まあ、まあ、気軽に、学べるような場を、提供していきたいというものが狙いになります。もうちょっとかっこいい絵で描いたのがこちらでございます。まあ、さすがに誰でもこう、どんどんおいでよって受け入れられるだけのキャパシティがその大学に、そのリアルなキャパシティではあるわけではないので、メタバース空間において、まあ、臨場感あふれる、状況で、まあ、そういう、教育を提供したいというものです。で、メタバース使うことでの、まあ、利点こちらに書いてございますが、プライバシーにも十分配慮できて、で、遠方から簡単にアクセスできるし、まあ、誰でも、まあ、最近のこのコロナ禍の、状況の中で、本当にいろんな人たちが家から、オンラインでこうやって、シンポジウム参加したり、会議に参加したりっていうのができるようになり、まあ、ほぼなったと言ってもいいと思うんですけども、なりつつありますので、まあ、かなり気軽に、いろんな人が、こう、参加できる環境は整ってきてるかなと思っています。まあ、その他、そうですね、ニーズとしては、まあ、早くから学んでみたいという人もいれば、一回社会に出た人が学び直したいという、まあ、ニーズもございます。で、まあ、こんなふうに答えられるように、メタバースの空間の中で、最新の工学や、情報技術を学べるような、教育の場を提供するというものでございます。もうちょっと私のこの拙い説明じゃなくて、もうちょっと文章化してきたのが、こちらの、スライドになります。もうしつこい量で、何度も繰り返して申し訳ないんですけども、社会背景、まあ、このメタバース工学でやってみようと思ったその社会背景ですけれども、ともかく、情報や先端技術がもう次々生まれる環境の中で、それをもう一回学んでみたいと考えて、くださっている人がいっぱいいると。で、あと社会の方にしてみても、これだけ、情報先端技術変わっていく中で、それを使いこなして新しいこと、今後どうやっていくか、どうやって今の課題を解決して新しい未来作っていくかっていう、今後の未来を構想できる人々、そういう人々がまあ不足していると、まあこういう人々はいくらいても足りないという状況ですので、まあ需要と供給、どちらもそのニーズがあると。いうところでございます。で、それをうまくマッチできるように、メタバース工学部としては、この多様性のある DX 人材をともかく、輩出したいと考えております。
で、中身としましては、メタバース工学部の、構想の講師としては、3本柱になります。で、1つ目は、ちょっとあれですね、こう順番的に年齢の順に行った方がわかりやすいので、ちょっと2番からお話しますと、1つ目は、早い段階で、情報や工学の魅力を、知ってもらうと。まあ、要は、中高生が対象になるんですけれども、中高生と、中高生のその周りにいる保護者の方々や学校の先生方が、まあ、対象で、そういう、今後、工学の分野に入ってきてくださるであろう、その、人たちに対して、情報とか工学って学ぶとこんなことがあるんだよと。で、それ、あと、情報や工学の中で今こんなことをやっているんだよっていうのを、まあ、早くに、早期に、発信すると、こちら側から、情報を提供すると。いうことをしたいと。で、まあ、そうすると、あれですね、中高生も、じゃあ工学や情報やってみようかなという人がちょっとでも増えて、まあ、入り口に、入ってきてくださるだろうということを狙いとしています。それから、まあ、工学学んだ後の話なんですけれども、工学学びました。はい、社会人になりました。で、数年経ちましたっていうと、あれでもなんかどんどん、情報技術、先端技術ってすごい、どんどん、すごい勢いで進歩しているねと。で、今はどうなってるんだろう。やっぱしもう一回ちょっと学び直したいという、人たちが、まあ結構な数いらっしゃいます。で、工学ちょっとでも学んだ人に限らず、例えば文系の学部行ったんだけど、やっぱしちょっとDX 必要だと。情報技術の基礎をもう一回学んでみたいとか、もう本当に、いろんな方々が、今まで工学に、まあ、工学や情報にタッチしてなかった人たちも、まあ、学び直したい、学んでみたいというニーズがございます。で、まあ、そういう人たちにも、なんか勉強できる機会を提供したいというのが、もう一本の柱でございます。で、最後の柱は、まあ、こちらはこの表があった方がわかりやすいんですけれども、まあ、入ってくるのはいいと。で、入ってきた中高生がですね、最終的に、工学部で学んで、その後、キャリアってどうつながっていくのっていうのを、まあ、そういうところを、ちゃんと、情報として発信していく。つまり、工学を取り巻くキャリアの、状況を、まあ、幅広く、世の中に、お知らせするというのを目的とした、ものになります。ということで、この3本柱。入り口と、もう一回まあ、一回学んでから、後の人たちの社会人ですけれども、もう一回学び直して。それと、あと、中高生、まあ、工学に入ってきてから、あと、入ることを考えている人たちにとって、入ってきた後、その後、どんなキャリアが待っているのかを、ちゃんと知らしめたいということになります。で、これらを発信するのにあたって、まあ、大学だけでできることというのは、やはりちょっと限りがありますので、まあ、産業界であったり、中高の先生方とも手を組んで、まあ、一緒にやっていきましょうということを考えております。まあ、今まで大学単体でこういうことを、こう、魅力発信っていうのは、まあ、いろんな大学でやられてきているかと思うんですけれども、まあ、そこに積極的に、産業界と手を取って、まあ、あと、まあ、中高と手を取ったの今までされているかな。産業界と一緒にやってっていうのは、まあ、割と新しいと、視点なんじゃないかなと思っております。で、最終的には、まあ、それで何度も言ってますけれども、多様性のある DX 人材の育成を質と量ともに拡大したいということを目的としております。で、まあ、この入り口がある、まず、中高生向けに、まあ、じゃあどんなことするんですかということですけれども、こちら、名前としては、ジュニア工学教育プログラムという名前を付けております。工学の学びを伝える授業や、産学連携で、まあ、演習などの体験をしてもらうといったもの。あと、まあ、せっかく産学連携なので、その後、理系の仕事ってどんなことあるんですかとか、勉強した後、仕事にどんなふうに役立っていくんですかといったような、まあ、産学連携で、その中高生及びその保護者の方々、中高の先生方に向けての、情報発信というか、まあ、交流会等を考えております。で、こちら当然、今までもまあ、オンサイトで対面でやってきたものはいっぱいあるんですけれども、まあ、それを、今このコロナ禍という状況で、かつまあ、周りの、その、テクニカルな状況もだいぶ、こう、条件整ってきたということで、
まあ、こちらをもうオンラインの場、メタバースの場で、ガンとこう、一気に拡大してやっていこうという考え方でございます。当然、一部対面は残って、例えば、オンラインで、メタバースの場で、講義をした後に、最後の1回は、例えば、対面で来て、希望者は、来てもらって、研究室ツアーをするとか、まあ、そんなことを想定しております。で、まあ、すでにいろいろ走り出しているプログラムをもう一回この整備し、お化粧し直してと言ったらなんですけれども、整備し直して、教育プログラムの一環として見せるものも、ありますし、まあ、あと、一からそれを材料にもう一回組み立て直して、秋以降の、公開に向けて、整備も進めているというものもございます。まあ、まだちょっと流動的なところございまして、ここに今出したの、じゃあ全部やるんですかって言われると、あとまだこれやってないですねというツッコミがあろうかと思いますけれども、まあ、この辺をやってみたいと考えながら、現在これらの企画を、精査し、検討中で、まあ、準備をしているという状況でございます。続きまして、リスキリング専門教育と言いましたが、まあ、社会人の方々、一度、もう、工学出た方や、あと文系などに進学されて、なんか、工学とか情報というのを勉強してないという、方々向けの、まあ、リスキリングの専門教育課程という、専門教育講座というものも、供給していく予定です。で、もう講義としては、まあ、今現在、AI、それからアントレプレナーシップ、まあ、起業家教育、そして、次世代通信、次世代サイバーインフラと書いてますけど、こちらの3分野の最新技術に関する、講義を、まあ、提供しようということは決めて、今、準備をしております。で、レベルに合わせて科目を開講して、で、こちらはちゃんと科目ごとに、修了証を発行していくという予定でございます。で、まあ、ぜひ参加したいって、受けてみたいって方々いっぱいいらっしゃるんですけれども、レベルの管理等もございますので、今想定しているのは、法人からお申し込みをいただく。法人でうちの会社の10人をぜひ、例えば、一番上のこの講座に、勉強させたいとか、うちの、会社の、30人をこちらのアントレプレナーシップの、講座で勉強させたいとか、そういう、ニーズに対応していきたいなと考えております。で、人数規模としては、ちょっと後にあるのかな。後で、もう一回資料を出しますけれども、今数百人というレベルなんですけれども、あ、そんなことはないな。まあ、延べ人数にすると、1000人超えるような、まあ、すでに、ある大学内でやっている、講座というのは、人気講座になると、すでに年間1000人超えるような受講者いますので、まあ、それ考えると、それ10倍、100倍という方向を考えて、まあ、多くの人たちに、受講していただけるようなものにしていきたいと考えております。で、あとさっき、こちら、ちょっと一瞬先に出しましたけど、3本目の柱の、工学キャリアの情報サイトに関するものでございます。こちらは何かというと、主に、実はターゲットとしては、女性エンジニア、女子学生を、ターゲットにしております。で、皆さんご存知の通り、東大、女子学生大変少なくて、東大工学部の女子学生比率10%程度でずっと留まっております。で、ともかくそれ増やそう増やそうっていうのをこの20年来やってるんですけど、全然増えないと。で、お話をいろいろその女子学生の皆さんや中高の先生方等々もお話して聞いていると、結局、なんていうんですかね、途中のいろんなネック、心配事、例えば中学から大学入るとき、大学から産業界に出ていくとき、そういう細かいこう人生のステージにおいて、まあ、いろんなこう心配事があると。で、こちらがどうも、まあ、じゃあ男子学生はその心配事ないのかって言われてもちょっと、ないわけじゃないとは思うんですけれども、明らかに、あ、すいません。明らかに女子学生の方が、こちらの心配事に対して、心配があると、ちょっとこう、なんていうんですかね、一歩足を踏み出すのを戸惑ってしまうと、ためらってしまうというところがございます。で、彼女たちのそういう疑問に答えられるように、まあ、入ってきたら、こんな世界が待って、こんな将来待ってるよというのを、まあ、少しでも多く情報発信して、その悩みに寄り添って、まあ、
なんとか悩み解決に役立つようになって、多くの人に入ってこられるようにしたいと考えております。で、そうしますと、まあ、やっていくこととしては、どんなキャリアが待っているかということの、まあ、宣伝や、疑似入社の体験談や座談会といったことをやっていきたいと考えております。で、すいません。私の説明が下手で、だんだん時間が足りなくなってきましたけれども、人数ですね、先ほどのリスキリングをやる、学び直しの人たち向けの講座の人数規模ですが、今現在ある、例えば、学内で行っている、講座、人気講座に関しますと、これ、松尾先生の講座なんですけれども、1年で、なんと、そうですね、1000人超えてるどころか、2900人も、この4講座で受講者がいると。ということですので、まあ、これメタバース使って、まあ、さらに増やしていくということを考えております。また、まあ、この数年間のコロナ禍の間で、本当にオンラインの授業もガンガンやって、講義動画のライブラリーも溜まってきております。で、こちらを、やはり、うまく公開できるように整備して、メタバース工学部の場で、使用して、皆さんが受けられるようにしていきたいと考えております。また実際こういろいろアイディアだけはあるんですけど、じゃあ誰がこれやっていくんですか？教員全部やったらみんな過労死しちゃうじゃないですかと思われると思うんですけど、こちらに関しては、各コンテンツの整備準備を、産学連携で実施しております。で、特に学生さんにも入って、要は大学生ですね、学部生、大学院生にも参加してもらって、こちらの準備を進めております。テックアンバサダーと称しまして、学部生、大学院生50名募集して、今現在各コンテンツの整備を班に分かれて、活動中であります。これやってみました。FD 的な側面もあって、割と、いろんな幅広いところを、一緒に学んでいるという状況でございます。で、こちら、あと、今日の、シンポジウムの主題がメタバースというところですので、ちょっとメタバースに関しての、利点、活用について、すいません、お時間案内ところですけれども、ちょっとまとめたものでございます。基本もう、本当にメタバースを、使えるところはもう使って、積極的に活用して、まあ、多くの人に、学びやすい場として、提供していこうということを考えております。で、ちょっとこれ試験なんですけれども、じゃあ別にわざわざこんなバーチャル東大みたいに、こんな赤門とか安田講堂作らなくてもいいかも、いいんじゃないかと思われるかもしれないんですけれども、やはり実在する空間に近い、空間を作ってあげて、そこで一緒に参加して学ぶというのは、単に距離の節約効果だけではなくて、同じ場で、学べる。で、もうほとんど東大そのものの場が再現されている場で学べるということは、もう本当にそのバーチャル空間に東大が拡張していった現れではないかと考えております。また、受講者はアバターを使ったりしますので、その受講者は、自分の属性をそんなにあらわにすることなく、まあ、お互いの交流ができるという利点もございます。まあ、誰でも参加してできるよっていうメタバース工学部との相性は、このアバター使っていくというのはとてもいいところがあるのではないかと思っております。こちら以上まとめでして、9月の23日開講で、10月からこちらジュニア工学教育プログラムおよびリスキリング工学教育プログラムを随時開講していく予定でございます。で、さらに、総合情報サイトに行って、種々の情報を提供していく予定でございます。どうぞ、皆様、期待して待っていていただければと思います。以上になります。ありがとうございました。